俺の予想外れておりますね。めちゃくちゃ外れてる気がする。まずユタジャズが普通に強かった件、これなぜ？ Why？ なぜですか？1試合、2試合かな？ 2 試合見たんだけどね、ジャズ。全部見れてないんだよな。まあ、ウルブズ負けてますからね、ユタジャズに。ユタジャズ4勝1敗か、強。普通に1位なんですけど。マーカネンが強い。あー、それは感じたわ。ちょっと舐めてた。まずユタジャズがここまで強いと思わなかった自分の見る目のなさ、パート1、その1は、マーカネンが思ったより強かった。その2、マイク・コンリーが、なんだろう。いや、まあ、これはなんだろうな。まあ、でもそうか。いや、マイク・コンリーがあんなにリーダーシップ取って頼りがいがある男だと、いや、本当は俺思ってたはずなのに、なぜそこを評価ちゃんとしてあげなかったんだろうっていうのがその2か。で、その3、バンダビルドが生き生きしてる。ウルブズで育て上げられたあの能力をジャズでもちゃんと発揮してるところ。これは想定外だったな。逆になんかジャズを混乱させるかなって思ってたんだけど、普通にウルブズ戦もオフェンスリバウンド4取ってるわ。トータルで14リバウンド取ってオフェンスリバウンド4だからね。バカ強いよ。おいで、あとは、あとクラークソンだ。ごめんなさい。俺ユタジャズ編でクラークソン厳しくないって、ジャズファンの前で言ってしまって、それだな、多分一番は。クラークソンがバカ良かった気がする。俺が見た試合だけかな。スタッツ確認するわ。いや、クラークソンなんか、しかも今5回、もうジャズ5回試合あったんだけど、5回ともクラークソンスタメンなんだよね。だからベンチからずっと出続けた男がいきなりスタメンになって、俺は逆になんかリズム壊すかな、みたいなので想像してたんだけど、真逆でございました。すいません。失礼しました。去年42%なのが今年フィールドゴール45%まで上がっております。そして3も7.6本打って32%だったのが今年43%。バカ決めとるやん。バカ決めてます。いやー、クラークソンがスタメンでここまでできるとはちょっと思ってなかったわ。あとはホートンタッカーはどうなんでしょうね。ホートンタッカーは、レイカーズにいた時よりもミニッツが10分ぐらい落ちてますね。レイカーズにいた時は25分。ジャズ来てから16分まで下がってる。ただフィールドゴールパーセンテージはほんのちょっと上がってて、まあレイカーズにいた時よりも気持ちよくシューター打ってる気はするかな。スリーポイントパーセンテージは全く変わらず、はい、外のシュートが伸びた感じは今のところないですね。あとはまあ、うちのビーズリーとかも、まあ彼のスリーはね、ちょっと当たり外れが激しいから、まあシーズン全体見てどんぐらい入るかって感じかな。あとはケスラーか。いや、マジでさ、ゴベアきちいわ。ジャズ VS ウルブズ見た人いる？もう散々だったよ。1巡目4、5枚上げたチームにさ、まず負けること自体がもうありえないやん。負けるだけなら100歩譲っていいとしてさ、負け方ないよね。マリク・ビーズリーにめちゃめちゃスリー決められます。で、まあ、ジミーとのトレードの時に、放出したマーカネンにバチクソシュート決められますからのゴベアがポスタライズされます、マーカネンに。ほいでバンダビルドにめちゃめちゃリバウンド取られ、挙句の果てにはなんか最後のシュート決めたバンダビルドに雄たけび、なんかすげえ煽られた感じのね、どうだ見たかみたいな、この俺を放出しやがってのごとく挙げた雄たけびからのネクストゴベアだと思って取ったウルブズのケスラがゴベアをブロックするっていう。もう散々でした、マジで。マジで散々だった。いや、もうケスラーでええやんってなった。ゴベアブロックしたケスラー見て、もうケスラーでよかったやんって思っちゃったもん。ほんまに。いや、ちょっとしんどかったな。まあでもどこまで続くかっていう感じはありますね。ジャズは上位食い込むと思いますか？ああ、なんか昔っていうか2年前ぐらいっけ？ 2 年前ぐらいのクリッパーズみたいな感じになるんじゃない？なんかポール・ジョージもカワイ・レナードも離脱期間めっちゃ長かったけど、それでもなんだかんだプレイオフ行けましたみたいな。あれ？それ2、3年前なかったっけ？そういうの。もしかしたらユタ・ジャズもそんな感じの流れなのかもしれないね。まあさすがに落ちてくるとは思ってるけど、終わります。お疲れ様でした。てるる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